分をリフォームしていきます。フローリング、クロスの張り替え、水回り安定の入れ替えをします。現状の水回りはこのようになっています。リビングのフローリングをめくってもらっています。床暖はフローリングと一緒に撤去していきます。立ってる感じですね。もう板と一緒になって入ってくるってことですか。廊下部分のフローリングをめくっていきます。リビングと廊下のフローリングめくりは完了しました。解体し、半分は土間収納、半分はリビングになります。細かな仕様などを大工さんと打ち合わせしていきます。押し入れと床の間を解体しています。天井によく使用されるラミ天も解体していきます。1階部分の解体が完了しました。フローリングとキッチン、さらに収納、浴室、洗面の水回りは解体済みとなります。画面右側の窓は撤去し、新たにフィックス窓を2つ取り付けします。そのため窓周りも解体していきます。玄関から入ってすぐのこの場所は土間収納になります。工事が進み柱が立ちました。柱が立ったことで土間収納の大きさ、リビングの大きさが分かるようになってきました。リビング側から見るとこのような感じです。土間収納内の窓下にはスロップシンクを設置します。洗面化粧台の右側スペースは壁を前に出してカウンターを取り付け、洗面化粧台と面が合うように仕上げていきます。左側のスペースは洗濯機置き場になります。洗面所の隣、もともと収納だった場所はトイレと新たに手洗いも設置していきます。リビングには新たに間接照明を取り付けます。イメージとしてはこんな感じのようです。先ほどのイメージからこのように仕上がりました。ここに間接照明を取り付けます。あ、これに？貼り終わりました。今回は生田エアウォッシュフローリング、ネームクフロアラスティック、ブラックチェリー色です。マットな風合いのラスティック塗装で天然木月板のフローリングとなっております。こちらが新たに取り付けたフィックス窓です。一部サイニングのやり替えが必要となりました。ここからは内装工事です。処理が進み、クロスを貼っていっています。こちらのクロスは量産品の左官調クロス、土間収納はグレーの石目調のクロスになりました。この
たのリフォームが完成しました。玄関からすぐの場所には新たに飛ばし収納を設けました。廊下を少し進んだところ、右側には収納スペースを作り、中には棚柱を取り付けしました。廊下を進んだ左手は洗面所スペース。もともとトイレがあった場所は洗濯機置き場になりました。洗面化粧台はリクシルのグレビー、カラーはクロスホワイトです。右側にはカウンターを取り付け、化粧台本体と面が合うように仕上げています。カウンターはパナソニックのインテリアカウンター、色は漆喰ホワイトです。今回のお風呂はこのように仕上がりました。お風呂は TOTO のサザナ1616サイズ、アクセントパネルはサバナグレーです。出るとリビングにつながっています。入ってすぐ右側にも棚柱を取り付け収納スペースにしています。こちらが新たに設置した間接照明です。間接照明と手前のダウンライトは調光付き。調光付き照明はおしゃれな空間を演出することができます。反対側にはキッチンです。キッチンはクリナップのステディア、扉カラーはクリスタホワイトです。カップボードは同じくクリナップのステディア、扉カラーはユイレグレーです。トイレは TOTO のネオレスト RS、 手洗い機はコンフォートシリーズになります。収納に取り付けしたスロップシンクです。こちらは拡大のスロップシンク。ドア収納内にも棚柱を取り付けしました。収納力抜群のドア収納になっています。ご視聴いただきありがとうございました。